止まれダン。僕たちは上皇小学校の3年生です。去年僕たちの学校に来てくれてありがとうございました。初めて触った金メダルには感動しました。一緒に写真を撮ったことも嬉しかったです。今年は東京オリンピックでサンドラさんの活躍を楽しみにしていました。オリンピックは来年になってしまいましたが、無事に開かれてくれることを祈っています。私、サンドラ、大丈夫かしら？あなたなら大丈夫。でも、心配だわ。だって、今まで頑張って練習してきてるね。そうね。よし、私、やるわ。やりました！サンドラ1位です！金メダル！金メダル、サンドラ！あなたならできる！金メダルの獲得を目指して頑張ってください。応援しています。